傲慢ではない、あらゆる意見を喜んで受け入れます。モーセは義父の言葉を聞き、言われたことをすべて実行しました。出エジプト記18章24節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。今日の読書から、イスラエル人の偉大な指導者としてのモーセの偉大さと栄光について学びました。それはムーサの体格が大きかったからではないと思います。モーセの心と魂が大きく、どんなに小さな人からのアドバイスや意見も真摯に受け入れることができたので、神はモーセを神の目に偉大な人物として位置づけたと私は信じています。彼が神と国家のために言った偉大な功績とは別に、偉大な人物、指導者として、どんなに小さな意見であっても喜んで意見を受け入れたからでもあります。我が国における2024年の統一地方選挙後、それは模倣され模範となるに値する指導者である。私たちの模範であり、素晴らしい模範はイエス・キリストです。私たちこの国の指導者は、マタイ11節29節にあるように、優しく謙虚であることを学ぶべきです。時代の美しい家族、ケシア、バハテラの賛美に、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンスハルト氏を招待します。カシ氏は次のように称賛します。サクジェケ、グスティーを引っ張るよ、ウリプクタンサーは祝福されています。私の心は穏やかで平和です。私の心は穏やかで平和です。壁はグスティーイエスカンマリンギに従ってください。義父のエテロは、モーセが問題管理に関するすべての問題を自分で処理しているのを見たとき。エテロは、モーセが自分の任務を遂行する際に、より適切な戦略を採用すること、つまり、有能な人々を奉仕パートナーとして関与させることを提案しました。モーセは耳を傾けました。そして彼はそれを本気で言いました。すべてが終わった後、モーセは義理の良心を手放しました。これは彼の義理の良心がムーサが彼の奉仕システムをどのように改善したかを見ることができることを意味しました。より良い奉仕、特に神の働きのための良いアドバイスに耳を傾け、受け入れる広い心と魂を持っている人がいたら、どんなに素晴らしいでしょう。モーセの寛大な心を家族、奉仕、仕事、証言に当てはめることができます。私たちは謙虚さと優しさを持って他人の意見を受け入れる人間になったでしょうか？それとも、人からのアドバイスは名誉のためなので、煩わしいと感じますか？神は、小さな人を含め、誰からでも得られる良いアドバイスを用いてくださると私は信じています。私たちの心が開いていれば、どこからでも、誰からでも、どんな状況からでも、神の助けが来るのがわかります。アーメン。今日のインスピレーションであるイエスのアドバイスは人を小さくするものではないため、たとえ大きな人であってもアドバイスを受け入れることを恐れることはありません。Matur nuwun
senang tentram, semua itu Tuhan Yesus yang memberi. Terima kasih, terima kasih, terima kasih Tuhan Yesus yang memberi. Terima kasih, terima kasih, terima kasih Tuhan Yesus yang memberi. Terima kasih.